いきます。レクサスの UX はい。デントリペアやっていきたいと思います。結構目立ちますよね、これ。やっぱね、どうしても気になると思うんで、これをデントリペアではい。直していきたいと思います。はい。はい、それでいきます。うっす、オッケー。来ましたか。OK ですね。もうお客さんもこれで心のへこみもすっきりですね。よかったです。どうもありがとうございました。ありがとうございました。